急いでるわけはぶら下がる目が空っぽだって知ったから胸の内でそう渦巻いてしまった気持ちを書き出してほしい切り出せない言葉に深く沈んでるだけ例えば消せない思いがあったとして導かれる先あるのでしょうかなんとなく過ごしてた今いるところに記憶の切れ端少し残して欲張りはいつも君との間に心地悪さだけ置いてくよ掴みついてたから落ちずに済む